手を出してくれません。7月に入ってこれが2試合目の先発ですが、前回登板勝ちはしたものの少し課題も残ったそんな登板でした。んこれはレフト入りました。特大のイデホ、打った瞬間それと分かる一発。イデホ今シーズン第19号となるソロホームラン。ですかね、ちょっとこうだから風の影響かちょっと高めに曲がり切る前というかね、抜けた感じでしたよね、はい、力強いスイング打った瞬間にもういったとレフト西川、ただ見上げるだけの打球でした。